と大丈夫か。あ、ソラだ、うん、おかえりソラ。ああ、うん、ただいまペ。こんにちはピグレット。こんにちは。で、挨拶より何か異変とか困ったことはなかった？ちょっと待って、異変ってなんだかわからないけど、困ったことを考えてみるね。困ったことならあるぞ。ラビットはいつも困ってるよね。うん、ここごめんなさい。ソラ、わあ、ゾウだ。ソラとは初めましてだね。俺はソラだよ。僕ランピー、よろしくね。おいおい、びっくりするだろう。もう少し静かに歩いてくれよ。あ、ゴーファー、ごめんなさい。でも地面が弾んで楽しいよ。まあな、ところ構わずジャンプするやつよりは、うん、噂をすれば。またジャンプしたくなったのかソラ。ティガー、早く行こうぜ。ルーも行くよな。やったー。僕もジャンプしたい。ジャンプもちろんだ。みんなでジャンプしようぜ。そうだ、思い出した、ラビットが困ってるって。思い出してくれてありがとうプー。まあ最初に言ったんだがな。おーい、みんなここへは何のために集まったんだ？ラビットの畑のお手伝いをするんだよ。そしたら蜂蜜いっぱい食べられるんだ。そうじゃ、あ、いやいや、そんな約束はしてないぞプー。ともかくみんな手伝ってくれよ。ソラ、お前さんもな。俺も。大豊作だ。ソラのおかげだね。そうだな、助かったよソラ。俺はまだジャンプしたりないぞ。ダメだ、畑仕事にジャンプは必要ないぞ。一回もジャンプしないの？ジャンプしたかった。ほどほどにしてくれよお前たち。ねえラビット、人参もいいけど僕は蜂蜜の方がいいんだけどな。蜂蜜はないよプー。お前さんに蜂蜜をあげたら人参の葉っぱジュースも用意しなくちゃならんからな。これで困ったことは解決したみたいだな。じゃ俺は帰るよ。待った、まだ終わってないぞ。お次は果樹園の収穫だ。頑張ろうソラ、蜂蜜のためにね。おう。いいぞ、甘くて美味しそうに実った。わあ、果物がいっぱい。ランピーは果物が大好きだもんね。ねえラビット、僕は果物に蜂蜜をかけたいな。それはいいねプー、美味しそう。高いところになった実は俺に任せろよ。じゃあ俺は地面に落ちたやつを。やった。ソラ、次は花畑なんだがな、実はプーのためなんだ。ん？花畑が
プーのため？なーに、ソラ。ううん、なんでもないよ、プー。さあ、プーには蜂蜜だぞ。畑仕事を手伝ってくれたお礼だ。たくさんお食べ。わあ、ありがとう、ラビット。ラビットはプーのためにお花を育てたんだね。どういうこと？当たり前のことさ。花が咲いたらその蜜を求めてミツバチが集まる。ミツバチが集めた蜜が蜂蜜になるんだ。僕、お花も好きだよ。いろんな色で綺麗だよね。すごいぞ。俺様のジャンプでも届かない。空のおかげで蜂蜜いっぱい食べられたよ。ありがとう。俺だけじゃないよ、プー。みんなで頑張ったからだよ。あ、そうだ。ん？僕のここにいた空はお出かけしちゃってたみたいなんだ。お出かけ？ああ、だからお帰りって。僕はお腹が空くと蜂蜜のことだけ考えちゃうんだ。だから空がここにいること忘れちゃってたのかな。そんなことないよ、プー。よかった。僕は空といつも一緒がいいな。プー、俺もいつも一緒がいいよ。俺の心にはいつもプーが。俺とプーの心のつながりが薄らいでる。何が原因だろう。どうしたの、ソラ。ん？ああ、ごめんごめん。もうプーのここからお出かけしないようにする。ふふふ、いつも一緒だよ。ありがとう、ソラ。無事元に戻ったようじゃの。空の絵が消えてた原因は分かった？ソラ、俺に何かが起きてるせいでプーの心から俺がいなくなってたんだ。俺、絶対に心のつながりを失いたくない。ふん、らしくないの。え？難しく考えすぎじゃ。失ったものは取り戻せばいい。心をつないで一つにするのは意外と簡単なことじゃ。空も分かってるじゃろう。うん、